一花咲かそうが。この国の強き息吹が二つ、いや三つ吹き込んだか。さあたぎれ魔王よ、覇王よ、今は名もなき絆の王よ。これほどの強者が一堂に会するなど、まるで白昼だ。そう思えばホテルが必要。違うか、魔の友。クジャクは世の将棋より降りてから物を言え。中ではすでに始まっておる。寝遅れたようだな。ちょっとちょっと、揃いも揃って乱世の大鳥前田刑事を忘れちゃいないかい。足利の統治は誤っていた。正しき治世は豊臣にあり。第六戦のこの戦の勝者が天下に王手をかける。それは誰にも譲れない。ここまで来たらもう引き返せはしない。それがし徳川家康、東将の名のもとに参陣つかまってる。来たな絆の友、ぜひたどり着いてみせてくれ。余は本陣にて待とう。さあ来い友よ。我は速やかにこの国をまとめ上げねばならぬのだ。これを飲み干してみるかい。豊臣が将の意地我に見せてみよう。かしこまり候。わしは決めた。この両腕を精一杯広げると。所詮は糸竹か。じれたが末に遺産を求めるなど血の濃くないぞ。やはりその方も人の子だな。まるで我が子を眺めやる男親のごとくだ。徳川、あの裏切り者が、よりにもよって帝と魔王を追い詰めた今この時に。うろたえるな。我が軍はこの場にて家康を迎える。うつけ二人の含み合いなど好きにさせておけばよい。よい。豊臣の将たる者が不甲斐なし。世に咲かす風ほどの似合いもなし。総力をもって世に当たらなんだ。その豪華ミッション。よく言う。不安と差はがあるならば我らこそが無数の指よ。覇者であるゆえに覇王なり。魔王帝何するものぞ。信長と秀吉だ。そしてまだ見ぬ最後の帝、戦った紛れもなくこの日の本の英雄だった。愚かな王がもたらす布告、そして強兵、我が正すはそれのみよ。え、所詮は猿よ、偽りの王よ。よきかな。あえて言う、もう一段上の猛者を置くべきではないかな。の手間も省けた。力で勝った者には先へ進む権利がある。俺たちこそ大義、国を思うこの軍こそ官軍だ。窮地にありてこそ熱く燃えよ。それすなわち正である。窓は愛の棒を担いでくれるかい。気合を合わせろ。臆せず心の骨するままに行け。世のあった場所はその先だ。それがし
できることなど何もないではないか。さて、なのだ。ここで油を売っていてよいのか。立て続けに真に去られた。その胸中はいかばかりか。わしは時をかけすぎた。その果てにようやく見つけた答えがこれだ。さあ、わしと結ぼう。たゆまぬ絆を。そうか、お前が秀吉殿、力を超えてみせたのか。知りたいな、何によってそれを果たしてみせたのか。誰からも人求められる、そんな自分に至るまで。美しい人の顔が見えたかい。会いに行っていいぜ。わしが傷つくだけで済むならあまりにも安い代償だ。是非もなし。世の城を蝕む小虫どもが踏み潰してくれるな。心見し者、まじし者、そのいずれもが過ちぞ。答え物よ、そは弟ぎすをいかんとす。暴れん坊は一車に乗せて送り返してやるよ。いよう制する夢に溺るか。おお、引かせしすぐるよ、次なる幕も間近ぞ。ウハハハハハハハ。不思議だな、三つもの卓が揃い踏み、何故に世は一人なのだ。世が望むは人々がたぎろう熱き時代、全てのものがさんさんと輝く生きた時代。さあ友よ、今こそ創世の時。求めずしていいでし第四の者よ、その方こそが世を癒やちことしてくれるのか。さあさ、前田の祭りは激しいぜ。友よ、強いな。世は嬉しいぞ。こ
それならば余も死力を尽くせぬ。愛の棒を担いでくれるかい。気合を合わせろ。決着はまたの機会だな。それまで燃え尽きるな、友よ。踊るアホーに見るアホー。どうせアホなら踊らなそんてね。散ったら花見は咲かないさ。だから今を生きるんだ。ありったけの思いを込めてね。